皆さんおはようございます。大です。現在私は JR 大阪駅に来ています。今回この動画はカニカニ浜風号に乗ってきたということでお届けしていきます。カニカニ浜風号は11月上旬から3月の中旬にかけてのカニシーズンに合わせ、阪神エリアからカニを食べ行くために大阪浜坂間を結ぶ臨時特急列車です。通常は浜風号として運行されているんですが、主目的がカニを食べに行くことからがカニカニ浜風というユニークな列車名になっています。実際に今回は大阪から浜坂まで臨時特急カニカニ浜風号を乗っていきます。ということで JR 大阪駅の御堂筋口改札にやってきました。今回使う切符はこちら、大和西大寺の乗車券とカニカニ浜風の指定席特急券です。こちら2枚の切符で早速改札に入場していきましょう。今回乗車する臨時特急カニカニ浜風号の浜坂行きっていうのは3番乗り場から7時48分発になっています。列車名のところを見るとね、しっかりカニカニ浜風と出ているんですよね。それでは早速発着する3番乗り場の方へ移動していきましょう。 JR 大阪駅の東海道福知山線ホーム3、4番乗り場やってきました。乗車する臨時特急カニカニ浜風号の浜坂行きは3番線から7時48分発なんですが、列車はまだ来ていません。この後7時40分頃に回送列車として入線してきます。大阪駅の3番線っていうのは特急列車が数多く発着しています。そのためね、乗車口がどこだか分かるようにホームには乗車口案内の電光掲示板があります。こちら見てみるとカニカニ浜風号が出ているわけなんですが、ここ6号車の乗車口みたいですね。私が乗るのは4号車なのでもっと前の方ですね。7時48分発東急カニカニ浜風浜坂駅、現在約9分の遅れで運転しております。7時48分発東急カニカニ浜風浜坂駅、伊東駅看板取り場には7時49分頃到着を予定しております。3番乗り場に大阪駅3番乗り場には7時48分発特急カニカニ浜風大阪行きが入線しました。 JR 西日本の今1番中継起動車それでは4号車乗車口よりカニカニ浜風乗車していきましょう。4号車の車内はこんな感じです。座る席は1番 A 席ということで、1番 A 席は進行方向左側一番後ろのここですね。7時49分1分ほど遅れて臨時特急カニカニ浜風号は始発駅の大阪駅を発車していきます。神戸線姫路からは万丹線を通りまして終点の浜坂まで参ります。
から1号車、2号車の順で、一番後ろが6号車です。この列車は全車指定席の特急列車となります。集積車両はございませんのでご了承ください。現在通過しているのは福知山線との分岐駅、尼崎です。この駅で面白いのに、駅名標が3色並ぶんですよね。また尼崎は福知山線分岐駅ということで、通過後すぐにね、福知山線とお別れします。福知山線といえばね、この特急浜風号、特急料金が面白い設定になっています。それはですね、大阪伊東から城崎温泉和田山伊勢へ行く場合、特急料金福知山線経由で計算されているんですよね。福知山線が特急浜風と意外なね、接点があるわけです。大阪を出てから27分、帝国通りやってきたのが東海道本線と山陽本線の境界駅、神戸です。東京から続く東海道本線は神戸まで、そして下関に至る山陽本線は神戸から起点、終点になっているわけです。8時17分、神戸駅をカニカニ浜風号は発車していきます。大阪からね、東海道本線走ってきたわけなんですが、ここから先姫路まで山陽本線を列車は走行していくわけです。兵庫駅を通過しているんですが、この駅はね、山陽本線の支線和田岬線の分岐駅で、103系がまだ現役で走っている路線なんですよね。山陽本線須磨朝霧間では、進行方向左側に瀬戸内海の海の景色を楽しむことができます。いやー、今日は天気がいいのでね、海の景色がすごい綺麗ですよね。しばらく走行し、左手後方に見えてきたのがあちら、明石海峡大橋です。現在西明石駅を通過しています。東海道山陽本線の草津西明石間というのが日本最長の複々線区間なわけなんですが、ここまでということでね、西明石通過後すぐに観光船側のね、線路がこちらへと合流していきます。姫路駅です。ここから先列車の進行方向を変えて万丹線へと入っていきます。そのためね、この姫路駅では業務員交代のため3分ほど停車時間があるわけです。先ほどね、大阪駅でゆっくり見れなかったので側面表示ちょっと見てみます。列車名のところがですね、スクロールでカニカニ浜風と出ているんですね。列車名が長すぎるので、まあこれは仕方ないですね。姫路から列車の進行方向が変わるということでね、座席を転換していきます。足元下のペダルを踏むと、このようにね、回転できるんですよね。この姫路駅には5分ほど遅れてやってきたわけなんですが、万丹線方面からの特急浜風2号もね、遅れて運転していました。そのため列車交換待ちのためね、発車が現在遅れているという感じです。ちょうど万丹線ホームに大阪行きの浜風2号が入線してきましたね。9時4分、6分ほど遅れてカニカニ浜風号が姫路駅を発車していきます。ここからね、万丹線へ減線し、和田山方面へとね、向かうわけです。山陽本線からね、万丹線へ入っていくということでね、発車後すぐに転線していきます。ちょうどね、のぞみ号も姫路号も発車したということでね、並走していますね。万丹線への分岐が完了すると、通ってきた山陽本線のね、お別れになります。お待たせいたしました。今日は臨時特急カニカニ浜風です。
車は現在2分の駅通過しています。満タン線はね、単線ということで途中駅で行き違いが必要なんですが、この駅で12分ほど遅れている姫路行きと行き違いを行います。現在列車は天路駅を通過しているんですが、雪が舞ってきたんですよね。ここから先さらに山奥へと入っていくわけなんですが、この時点で雪が降っています。列車現在鶴見駅通過しています。寺間駅の普通列車を降りていくんですね。そして列車がやってきたのは寺前駅です。この寺前を出るとね、次の停車駅は和田山です。この寺前駅を境に殿下と非殿下が分かれます。寺前以北は非殿下ということでね、浜風号は自動車である紀波189系で運転されているわけです。9時33分、5分ほど遅れてカニカニ浜風号は寺前駅を発車していきます。列車が現在走行している万丹線の寺前地獄っていうのは、実はこの列車が大阪発車した時点ではまだ運転見合わせだったんですよね。これだけ雪が積もってからね、納得をするわけですけども、途中でね、打ち切りを覚悟してね、今回乗車したわけですけども、いや動いてくれて本当に良かったですね。いやそれちょっと本当にね、雪がすごいんですよね。列車は現在生野駅を通過しています。この生野駅っていうのはですね、定期の特急浜風号が全て停車するんですよね。辺り一面が銀世界で、銀世特急に乗っているとなるとね、 JR 北海道の特急北斗号や大空号、そういうものだと思い浮かびますね。現在列車は天空の城最寄り駅の武田を通過しています。一部特急浜風号を停車しますが、カニカニ浜風号は通過していきます。和田山到着前にこの後通っていく山陰本線、福知山方面からの山陰本線と合流します。2時間18分、4分遅れでやってきたのが和田山駅です。姫路から万丹線を列車走行してきたわけなんですが、ここから先は終点の浜坂まで山陰本線を走行していきます。またこの駅では特急コウノトリ12号の新大阪行きと行き違いのため3分ほど停車時間があります。浜坂方面からね、行き違いとなる新大阪行きの特急コウノトリ12号がやってきました。10時9分、帝国通りカニカニ浜風号は和田山駅発車していきます。もともとね、この和田山駅で7分停車する予定だったので、遅れてね、和田山に到着しても帝国通りね、列車発車できるわけで、岡駅を現在通過しています。この駅ね、仙台を走る全特急列車停車するんですが、カニカニ浜風号ね、容赦なく通過していくんです。城崎温泉までの山陰本線っていうのは、京都や新大阪を発着とする特急列車が数多く走る特急街道になっています。そのためね、スピード自体は万丹線内とそこまで変わらないんですが、線形がいいため同じスピードでもね、体感する速度っていうのが全然違う。この駅もね、全特急停車駅ではあるんですが、このように通過していきます。またね、単線区間なので、この駅でね、福知山駅の普通列車行き違います。豊岡城崎温泉間にある玄武洞駅です。この駅で定期の城崎12号京都行きと行き違いを行います。カニカニ浜風号は臨時列車の上、
山陰本線がね単線ということで定期列車は先に通すんですよね。そして大阪を出てから3時間ジャストやってきたのが城崎温泉駅です。この城崎温泉駅でね乗っていたほとんどの人が降りていきます。10時49分臨時特急カニカニ浜風号が城崎温泉駅を発車していきます。進行方向右側、雪がね積もってね少々見づらいんですが、あそこにね竹野公園っていうのがね文字があります。竹野伊勢の山陰温泉っていうのは日本海沿いを列車走行しています。荒々しい日本海の景色を、ね、車内から見られるんですよね。カニカニ浜風を含めた特急浜風号をね乗り通す場合、私個人的にですが A 席をおすすめします。これなぜかというとですね、大阪姫路間は進行方向右側に瀬戸内海、山陰本線竹野伊勢だと進行方向右側日本海見られるからなんですよね。大阪を出てから2時間26分やってきたのは蓮見駅です。この浜カニカニ浜風号は2009年度、要するに2010年の2月頃まではここ霞発着だったんですよね。それから区間が延長され浜坂発着に変わったわけです。霞駅の改札口前にはですね大きなカニのモニュメントがあります。11時15分霞駅をカニカニ浜風は発車していきます。次の停車駅がね終点の浜坂です。大阪を出てから3時間45分列車終着駅の浜坂までやってきました。カニカニ浜風号に乗ってきた動画いかがだったでしょうか。冬季限定の臨時特急列車ですので皆さんも阪神エリアからカニを食べにカニカニ浜風号乗ってみてはいかがでしょうか。 JR 浜坂駅の外へとやってきました。カニカニ浜風号の浜坂到着が11時33分とお昼時に到着する上、今回実際にカニカニ浜風号を乗ってきたのでね、私お昼ご飯にカニを食べることにしましょう。こちらがね、私がお昼に食べた彩りという御膳です。さすがにね、カニ尽くしとまではできませんでしたが、いろいろ入ってて美味しそうですよね。極めつけはこちらの浜、中を見るとカニの炊き込みご飯になっています。いやーこれめちゃくちゃうまそうですよね。時間的に飯でもなってんじゃないでしょうか。皆さんねぜひカニカニ浜風号に乗ってカニをね食べに来てください。ではこの動画はここでおしまいとなります。ご視聴ありがとうございました。